違う言葉を発しながら違う行動を選択していくようにすると、結果として大きく躍進するよというのが僕の長年のメンタル体メソッドの考え方です。さて、前回に続きましてビジネスブレイクスルー大学グローバル経営学科教授原田隆先生にお越しいただいております。原田先生、今回もよろしくお願いします。お願いします。今回のテーマですね、またあの人間関係編というところですけど、意識が高い人、仕事に対する熱量が高い人とこれ合わないんですけどって、そういう人見ちゃうとちょっと引いちゃうんですけどとか、僕はあんまりちょっとよくわからないんですけど正直、はい、あのそういう雰囲気はわかりますけど、うん、ちょっとこれなんか原田さん、職場とか、まあ、学校もそうだけど、集団のコンサルティングとか組織作りで入るじゃないですか。でそれでいい会社っていうのは、はい、営業だったら営業のエース、開発だったら開発のエースという人がおって、ガンガン稼ぐんですよ、はい、で会社とか組織っていうのは理想はみんな底上げで頑張ってるけども、そんなことないやん、やっぱり、はい、100億と1億とか、はい、1000万とか100万とか10倍とか差でもいいやんか。でいい会社とか組織っていうのは、そういうガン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 行ってて屋台骨みたいな人がおんねんけども、そういう人がある特徴を持ってんねん。そのある特徴を持ってたら、はいはい、意識が高くてパフォーマンスガンガンいってる人がある特徴を持ってたら、職場全体が生きてんねん。それはさて何でしょうっていうことやねんけども、うん、周りのものが100万円で、はい、自分だけいつも1000万で、はい、一般的な売り上げの10倍ずつずーっと出しまくってる営業の人がおったとしたら、その人って普通どうなる？天狗になりますからね。その通りや、はい、そういうのはなんていう？高慢って言う。だから意識が高いって言うて、その人がもし高慢な人であれば、その人にまず問題あるよね、うんうんうん、ところがやで、そのパフォーマンス10倍ぐらい出す人がおんねんけども、うん、まとまってる職場っていうのは、はい、そのトップの人がこうなってないでどうなってるか言ったら、どうするか言ったら、感謝の気持ち、もっと簡単に言ったら縁の下の力持ちに目向けてんのよ、うん、だから私のハイパフォーマーのパフォーマンスは〇〇さんのおかげです、はい、ペケペケさんのおかげですって感謝の気持ち持ってるから、はい、高慢っていうのがまず気ぃつけなあかんなっていうのは、まずこれまず覚えてね、高慢になったらあかんっていうのはね、はいはい、で我々は高慢っていうことをしか知らないけども、はい、仏教用語やねん高慢って。そうなんですね。慢っていうのは高慢、はい、白崎さんより俺の方があの優れてる高慢、はい、もう一つは白崎さんと俺はうん同じぐらいやな、同等慢、同等慢っていう、はい、高慢。それ実際言葉あるんですか？あるある。ほんで3つ目、白崎さんにはもう無理やわ負けるわっていうのを卑下する、卑下慢っていう。あるんですか？あんね。だから人はこうなってはいけないし、ヒゲマンこうなってはいけないよっていうのがあんねんやんか。だから先ほどの意識の高い人についていかれへんっていうのは多分ヒゲマンや。その方がその意識が高くてばやるのに対して、どうせ俺は無理って、はい、あの人なんかなれないよって言ってヒゲしてるっていう考え方。だから高慢と同じぐらい気ぃつけなあかんのがヒゲマンやから、質問の方がどういう感じか分からへん、多分そうですわ。だから人間って平等に生まれて頑張ってんねんから、これもあかんけどもこれもあかんやんか。だから意識の高いっていう言葉だけでは分かれへんけども、意識の高くてパフォーマーが出て、その人に対して自分が卑下してて、それを潜在本能的にこうヒゲマンでやってるとしたら、実は質問しているその人の問題かも分からないですよっていう、まあ、そうですよね。そうで会社で出るとやっぱり高慢と同等慢とヒゲマンで人を3種類に見てしまってんのね。高慢気ぃつけや、ヒゲマン気ぃつけやっていう。で会社で数字で競わせるから、はい、どうしても高慢とヒゲマン生んでしまう組織の中にあるので、その意識の高い人ということをどのように見ていくか、それに対してあなたがどう感じるかということを今のことから考えてもらったらね、ちょっとわかるんじゃないかな、うん、ちょっと今の話を参考に意識の高い人に対しての自分の見方を考えられたら、違う突破口ができるんじゃないかなというふうに思います。例えば、いやこれもなんかまさにコーチングでやっぱりもともとヒゲマンのその思考の方っていらっしゃるじゃないですか、はい、います。これの方たちに対するアプローチの仕方、今いや俺私そうやってヒゲマンだわっていう方に対して、原田さんからこういう問いかけをよくするんだよとか、こういうこと考えてみたらとかっていうティーチング的なアプローチ、コーチング的なアプローチ、うん、多分いろいろあると思うんですけど、何かありますかね。20年間現場の中学の教師やって、その後外資系の一部上場企業のすごいとこの講演頼まれて行ったんですよ。全員高学歴ですわ、海外の、はい、ほんで入った時に思ったんが、僕に対して学歴で低く見るっていう、はあはあ、空気全体が、はあ、会場の空気全体が、はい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 、え、前の話、中学元一教師の
兄ちゃんの話なんで俺らが聞かなあかんねん的なそういう空気になる。だから向こうは高慢や、はい、でそれに対して僕がヒゲマンになったら思うつぼで餌食にされるから、その時にどういうか言ったら、自分の中において君たち学歴すごかってパフォーマンスすごいか分からんけども、荒れてる学校のどないしょうもない学校立て直して僕日本一13回作ったんですよって言って、自分のやっぱりプラスのところをぶつけて、それで自分の中の存在感高めて自信をぶつけないとやられてしまうというか、心が泣いてしまうという、だから第1回で言ったように生きがいっていう自分の生きがいにつながるところのキーワードとか、皆さんのそれぞれ今までやってきたことの中における存在感、みんなからわーすごいって言われてすごい結果出しきったっていうところのものを、人生ベスト1、ベスト2、ベスト3、ベスト4、ベスト5、これぐらいを常に胸の中に置きながら、何かがあればそれをやってきた自分っていうことも出してみると、ヒゲマンをその場で解消することにつながりますよっていう、そういうアドバイスはやるかな。なるほど。原田さんのようにすごい成果を出していなくても、今までの人生の中のそのベスト1からベスト5ぐらいのものをちゃんと、まあベスト1から10まで、僕のコーチングの場合は1番から10番まできっちり出して紙に書かせて、それをいつも見て、それによってそこからプラスのものを生み出すようなコーチングをやってます。あ、なるほど。仮説ですけど、はい、その1から10の成果が出ている時には、まあ、おそらくヒゲマンの要素っていうのはかなり低いはずなのかなっていうふうに僕は思ったんですけど、かなり低いはずやねんけども、はい、ヒゲマンでもう俺なんかダメで、あかんわ言うてやられた時のその悔しさがプラスのモチベーションになってる人も稀にいます。まれっていう感じなんですか。ヒゲマンのこれをいじけてるだけはなしに、はい、だからくっそ腹立つないことでそれをプラスに消化してる人もまれにいます。だから人生ベスト1の中に人生ワースト1を入れる人もたまにおるっていうのはそういうことや、うん、そこでやられた辛さをプラスにモチベーションに変えてプラスに消化させてる人もいますよね、うん、自分の中に自信の拠り所になるようなものを自分軸で持ってるっていうのは大事で、僕はコーチングするときは必ずそれを引っ張り出してきて、で今の仕事とか人間関係に当てはめていくとそこからヒントをもらえるので、ぜひ皆さんも人生ベスト1から10とかご自身の成功事例、人間関係的な中での成功事例も思い出して、自分の事例の中で成功事例を使っていくということもやれるかなっていう。人間関係的なところでのベスト1からベスト10っていうきっかけってすごい興味深いですね。いつもやりますね。それパフォーマンスベスト10と人間関係乗り越えたベスト10ってやってあげたら、大体その2つで今のぶち当たってる人間関係とか意識の高い人にどうしようかいうことに対しての答えがその中から拾い出せますよっていう、ちょっとまあ僕の飯の食いどころを言うてしまった。いや皆さんお得ですよ。パフォーマンスのベスト10みたいなところはやる方いると思いますけど、人間関係乗り越えたベスト10、辛いことを乗り越えたベスト10、その中に答えがあるよね。やっぱり三木清先生、問題は発生したと同時に答えを持ってるっていう哲学的思考があるけども、はいはい、悩みが出たら答えはあるわけやから、それを内省的に向かわれていろんな人の話聞きながらポロッと出たものを順番に打っていって、で赤ものはやめてどれか当たるものをご自身の意識の高い人に対しての人間関係のコツとして生み出していったらちょっと面白くなってくるんちゃうかな。そんなんを教えてますか。いいですね、はい、それはなんかやっぱり自分でもできそうな気がしますよね、はい、やってみてください、私の飯の食いだねです。で多分原田さんがいつもやっぱり大事にしているのは言葉、言語化っていう、はいはい、ここの部分だと思いますんで、いやなんとなくいい話聞いたなではなくて、その言葉とか言語化みたいなところで言うと、うん、皆さん何かメッセージ。社会構成主義という言葉があるけども、世の中は言葉が作っているというふうに僕は考えてるんですよ。結果を生み出す行動、例えば、売上1000万円未達だったと、800万だったと、はい、じゃあ営業のやり方とか変えようということで結果と行動でも、その行動を生み出しての何かやったら思考を考えてるっていう、で思考に影響を及ぼすのが感情っていう、だから思考と感情っていうのが見えない世界にあって、ここで想像しながらその結果として見える世界で行動を生んで結果につながってるっていう、わかる？大事なところやね。はい、そうですね。結果、行動、見えない世界、思考を感情っていう、
結果、行動、思考と感情、これメンタルトレーニングの扱う分野ねんね。で、思考は変えにくいねん。ほんなら思考を変えるためにどうしたらか言ったら、思考を外に出して文字にしたらいい。だから書くっていうことにこだわってんのはそれで、書くとは何か言ったら言葉やんか。だからそれをまず自分がどう思ってるかとかいうことを言葉にして出して、文字にして出して、それを変えていって入れて、違う言葉を発しながら違う行動を選択していくようにすると、結果として大きく躍進するよというのが僕の長年のメンタル原田メソッドの考え方やから、はいはい、まさに今おっしゃったところで、言葉、思考、はい、それを大事にしましょうっていう、そんな感じかな。ぜひあの皆さんにはね、なんとなくああおもろかったではなくて、今言っていただいたようなその人間関係ベスト10みたいなのをちゃんとやっぱり書いてもらって、うん、意外と多分書けないと思うんですよね。時間かかんねんけども、書いてる最中に泣き出す人もおる。あ、でも乗り越えたよねって今おるから、だはい先生よかったっす言うて、かりんとうどうぞ言うて届けに来るいうことで、ぜひ皆さんあのこういう、まあ、こういうことをあの BBT 大学っていうのは、まあ、言語化するっていうことで、エアキャンパスっていうプラットフォームを使って、日々自分自身の思考をこの言語化して、そこからフィードバックをもらってっていうリフレクションをしていくっていう、これの繰り返しの学び屋なので、考える、喋る、文字化する、そういうことをずっとやりながら、内省的思考力を高めながら、新しい時代を突破する自分を作っていこうっていう、そんな感じやな。はい、ということです。皆さんいかがだったでしょうか。新田先生、今回もありがとうございました。はい、ありがとうございます。今の世の中は褒めて育てるって簡単に言ってるのが、これ嘘ですよ。人格否定、人間否定になったらパワハラという、同じことをしたらありがとうございますって言われる。 LINE アットで BBT 大学の教授による LINE アット限定動画を配信中です。詳しくは概要欄で、ビジネスの世界で成功するぞって人は LINE アットの登録もよろしくお願いします。今後も BBT 大学チャンネルでは、視聴者の方がビジネスの世界で輝けるきっかけとなるような動画を配信していきます。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。